はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。サガフロンティアリマスタード D260G 編ちょっと言いづらいけど、第2回目になります。とりあえずね、ハバネロをやっつけて、まあ、やっつけてっていうかイベント消化してクーロンに来たんですけど、クーロンに来たけど何すればいいの？人の話を聞いていこう。とりあえずこのばあちゃんはでも意味ないよね。宿屋だよ、それだけ。何か情報を。その鶏のいる奥の方に情報端末があるから勝手に調べろよ。あ、そうなの？この奥確かに空き家みたいなところがあったよね。ここから、お、なんちゃらかんちゃらかんちゃら全然わかんないけど、古代遺跡、神楼、ジャングル、メカのコアに似たもの、トリニティの技術を超えるけど、なんちゃらかんちゃらかんちゃら、いや全然わかんない。あ、レオナルドっていたよね。レオナルド・バナロッティ・エデューソン、マンハッタン中央研究所所属のメカ工学者。全然ここら辺はさっぱりわからん。中島製作所、中島翔太郎、あ、勝手に切れた。情報収集終了。いや全然わからん。まあ、とりあえず行けってことだよね。もうここはシナリオ見よう。情報収集、シュライクの中島製作所、マンハッタンのショッピングモール、神楼の遺跡を探索しよう。まあ、シュライクの中島製作所が一番行きやすいかな。移動していきます。シュライク、到着で、中島製作所はここ。いや、よく来たね。あれ、もう戻ってたんだ。君のことを調べてあげると言ったんだが困ったことになった。お前が行くか。西王領、無茶言うな。何が出るか分かんない。霊式が動けば取ってきてくれる。その霊式を動かすデータもない。状況を説明してください。ちょっと長くなるよ。トリニティの立ち入り検査前に重要なデータをメカマウスに格納して西王領に送り込んだ。あそこなら誰にも見つからない。検査が終わってマウスを呼び戻そうとしたんだが帰ってこない。ってか、そのさ、データってやばいもんなの？検査で引っかかんのかな？信号が届かない場所まで入り込んだのかな？そんなはずはない。化け物がいて食った。メカが、あ、まあでもメカがメカを食うことあるかもしれないけど、モンスターはさすがに食わないでしょ。マウスを探してきてほしい。それがあれば私の調査ができる。それでは出発します。この工場に君の役に立つものがあるかもしれん。適当に見繕っていきたまえ。太っ腹だな、さすが社長。こいつ仲間にしていく。一応やっと働けます。こっち何かあったっけ。いや、なんか何もなさそう。ここ社長室かな。社長室っていうか事務室っていうか、そんな感じだよね。で、下が作業場で、西王領へ行けと言っていたので西王領へ行きますか。まあ、メンツどうしようかな。クーン、いや一応入れとこう。メイレンもまあ入れておきますか。破壊光線銃で行こう。敵は強いからね、心してかからねば。ちょっとメイレンは荷が重い。リュートとゲンはなんとかなる。クーンもちょっと荷が重いかな。てかどこへ行けばいいんだそもそも。回収するもんは回収しておく。一応もうこいつとかそこら辺のザコモンスターより弱いからな。ナイトスケット速攻で勝負を決める。ナイトスケットいらねえ。マガタマ、あそこにネズミが寝ている。先に剣取ろう。草薙の剣、草薙の剣はでもさすがにいらねえか。草薙の剣がないとか、なんだっけ、盾が取れないからね。盾のために剣を取る。てか、聖火普通にさ、マガタマの装備のやつね、モンスターにそびさせると強えんだけど。ネズミ回収する。盾、これは捧げない。
持ち帰ったぜ。早速データを取り出せ。しばらく待ってくれたまえ。え？しばらくってどれくらい？一回出ればいいのかな、外に。あ、作業員がいる。こういうアイテムなら引き取るよ。いや、一緒じゃねえかよ。何か買ってくかい？いらん。お、なんかできてる。うちでは人が乗り込んで完全変形する戦闘メカを開発していた。ワルキューレ、かっこいい。トリニティから横槍が入った。人が乗るタイプはダメになった。変形メカなんて時代遅れ。これがワルキューレの技術を応用して若い連中が試作した自立型戦闘メカ霊式。霊式起動完了。こんな狭いところで起動するなんて非常識ですね。誰だこいつの鬼人、疑似人格モデル。ヒロシかって。俺こんな喋り方しませんよ。情報を交換しませんか？了解。失われた任務、ロマンチック、了解。おお、待って、何これ。あ、メカの変形タイプか。でもなんだかんだでさ、そのオメガタイプ以外だったらすっぴんタイプが一番使いやすいんだよね。汎用性が高いから。マンハッタンに有名なメカ工学者がいる。一度見てもらったらどうだ。よし、じゃあちょっとそっち行ってみましょう。マンハッタンへゴー。いらっしゃいませ。で、こいつだっけ。レオナルド・バナロッティ・エデューソン。ああ、ご存知ですか。まあね。ところで君、見かけないタイプのメカ。どこのメーカー？タコ様に組み立てていただきました。個人の手作りメカ。君はレオナルドの何が知りたい？自分の解析をお願いしたい。簡単に説明した。そういうことならレオナルドも興味を持つ。案内するよ、ついておいで。勝手に行ったな。セントラルゲート、お入りください。さあここだ。そう、僕がレオナルド。君の名前は聞いてなかった。 T260G。 じゃあ早速調べよう。始めるよ。動けん。君のコアは現在使われているタイプのコアではない。トリニティタイプとの共通点もあるけど違っているところの方が多い。だからこれ以上コアを分解しないと調べられない。君を組み立てたタコさんはすごい技術者。手が4、5本はなきゃできないような仕事がしてある。8本あるからね。君のパーツ一つ一つに注意書きがしてあって、僕が調べることはほとんどないような状態。調査ついでに少しパーツを追加しておいた。メモリが足りないって殴りが気がしてあった。ありがとうございます。僕も楽しかった。通行証を渡しておくからいつでもいいで。へえ。不在の日が多いからその時はごめんね。タコさんはすごい人だということが分かった。人じゃない、タコか。すごいタコ。で、じゃああとは新郎に行きますか。新郎は一回クーロン経由じゃないといけないかな。じゃあこっちのシップの遺跡に行きましょう。多分奥の方になんかっぽいのがあったよね。情報収集できそうなの。なんか最近敵の数が多いな。敵の数が多いんだけど鎮魂の勾玉がかなり使えるからな。ただちょっと素早さが落ちて1000当たるからね。それなりに技ポイントは使うんだけど。お、ここはシップの残骸。それもかなりのデカさ。周辺環境、推定経過時間を考慮すれば保存状態は極めて良好。微弱ながらエネルギーを感知できます。モンスターじゃねえのか。エネルギー放射パターンが違う。
なんとかかんとかのパターンです。探索していこう。エネルギー放射を感知。この奥か。この部屋は無傷。予備電源が稼働中。金だけ回収しとこう。500円。ここなら何か情報がありそう。検索 T260 システムコア設計 KT 製造 MMW 対 RB3 型用に設計された T シリーズの最新型。詳細証言は極秘。 RB3 壊れています。日誌壊れています。部分修復を行います。ドライブ中臨戦態勢を解き第二警戒へ移行。 HQ にて任務終了。目的地へ出発。何ヶ月みたいな感じ。ダウンロード。え、何これ。いや全部あるんだけど。検討マスタリー。もう一回いけるかな。これ2つ装備できるのかな。電源が死んだ。何か分かったか。 T260 タイプの情報。 HQ の存在。私の任務は RB3 型の破壊であることが確認されました。 HQ とか RB3 型ってなんだ。 HQ は司令部だと推定できる。 RB3 型については情報がない。次の目的地は司令部。え、どこ。司令部ってどこやねん。とりあえずレオナルドに会いに行こう。セントラルゲート。パス確認。え、ちょっと待って。チェックグリーンだぞ。でもこのパス、亡くなったレオナルドさんの発行。変だな。チェックグリーンだから通さないとダメだ。規則だからね。めちゃくちゃ頭固いな、こいつら。レオナルド亡くなったの。今そこにいるのは T260G 君だね。すまないか、そのスイッチ押してくんないか。機械が出てきた。こういう事態に備えて自分の人格マトリックスをこのメカに移しておいた。君と同じになったね。何とお呼びいたしましょうか。僕はレオナルド。体はメカになってしまったけれど他は変わらない。君の方はどうだい。何か新しい情報は手に入った。僕もいろいろと調べてみた。トリニティの情報セキュリティに引っかかって先に進めない。これ以上もっと中枢部に行かないとダメ。タルタロスの内部に中央情報室が置かれている。そこへ行こう。え、爆破事件。ちょっと見てみよう。これ気になる。レオナルドがなんで死んだのか。ファーストフードにレオナルドがいましただけ。あ、爆破事件か。マンハッタンで爆発事件がありレオナルドが巻き込まれて死亡した。彼の研究所へ向かいコンピューターに触れるとレオナルドと同じ人格を持ったメーカーが現れる。え、爆破事件自体は何で起こったの。あれ、なんかもう移動してんだけど。タルタロスには普通の方法では入れない。このコンテナに入って乗り込もう。ちょっと行きますか。なんかアーケードゲームみたいなの置いてあるな。これどこ。おお、メカばっかり。配電盤を全部カットオフするんだ。あと4つ。てか1個もやってない。こいつ強えんだよな。全力で行こう。クンは大丈夫。メイレンがちょっとね、火力不足なんだよね、どうしても。多段算数。1万。3700。1万5000じゃ死なないからね。これは最強の組み合わせなんじゃないか。めった切り。1万8000。まだ生きてるか。これは痛そう。まあ、だいぶ技ポイントあるからね。無月山水が断髪できる。3万強くらいあるかね。ただ何も学べない。大体学んであるのかな、メカは。
パワードスーツ。これ配電盤かな。これと同じものが全部で4つ、4つともフにするんだ。了解です。あと3つ。またこいつか。ちょっとクーの LP が少なすぎるんだけど。あと2しかない。てかもともと5しかない。あれ、ファシノトゥール行ったっけ、クーンって。いや行ってないよな。なんか買い物したわけじゃないけど。 LP が低い。これさ、買い物した人も引き継ぐとさ、 LP 減んのかな。現場買ったら3減ったまんまなのかな。それだったらちょっときついよね。単品杖、多段切り。剣のムツキ3世でも3700だからね。それを上回るのは相当強いよ。一番弱い連携、これが最強。ムツキ多段3世、通称メッタ切り。18000なんかくれ。エネルギー充填完了。上がりはいい、確かに。ハイペリオン、オクトパスボード、いいもん持ってんな。これで先へ進めるはず。よし、 OK。 で、あれ、さらに上へ行くのか。おお、なんかすげえぽいとこに出てきた。特にただ敵はいないな。重要な情報は特定の端末からしか取り出せない仕組みなんだ。やってみるよ。これ以上難しくするなよ。僕のパスワードではダメ。これなら出た。ちょ、わかんねえ。なんだろうな、この数字の列。信じられない。君の構造から情報をたどっていくと、執政官クラスのパスワードがないとアクセスできなくなる。君ってすごい秘密の持ち主。この数字を解析する糸口があれば。 RB3 型との関連性、それは目か。当たってみよう。とりあえずネガティブだね。 HQ との関連性、司令部、どこかの場所、あるいは葬式と推定。やってみよう。そっか、シップドライブの航行データ。君の言う HQ かどうかは分からない。このデータでドライブしてみれば、その先にきっと何かがある。ワクワクしてきた。またシップに乗るのか。ゲン様、シップは苦手ですか。T260G。 はい、というところでトリニティの入り口に戻ってきましたので、今回はここで終了したいと思います。あ、なんか勝手 HQ へ行こうとしている。ちょっと待って、準備不足。ここから出発、忘れないようにね。はい、というわけで最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。